空梅雨で熱中症急増。雨が少ない夏の落とし穴。空梅雨の年は室内熱中症の救急搬送が増加傾向に。雨が降らず気温が急上昇し、湿度も高いため体温調整が困難に。高齢者が家の中で倒れたり、子供が脱水症状に。クーラーを我慢せず、適切な水分補給と室温管理が命を救う。